フィギュアのジュニア世界選手権ペアで優勝いたしましたソビエトのチェルニショワ・スファノフ組の演技をご覧いただきましょう。小川さん、このペアそしてアイスダンス、この辺りのソビエト勢の層の厚さ、このジュニアでも優勝をさらったわけですけれども、本当にこう目を見張るものがありますね。そうですね、女性の方はチェルニショワ158センチ43キロで16歳、そして男性の方はスワノフ176センチ62キロ18歳。今のはダブルアクセルだったんですが、女性の方はシングル。そうですね、シングルになってしまいましたね。ちょっとタイミングが狂ったんでしょうかね。そうですね、はい、2人で飛ぶっていうのは非常に難しいんですよね。やはり片方の気にしてしまいますから。なかなかペースが合わせにくいところあるでしょうね。そうですね、でスパイラルです。今年3月の世界選手権では本命と見られていたゴルデーワ・グリンコフ組がフリーで大失敗を犯しまして、先輩格のワローワ・ワシリエフが3回目の優勝を飾ったわけですが、その先輩のワローワ・ワシリエフがその優勝を花道にして引退いたしました。ナンバー3の座はあるいはこのジュニア勢が握っているのかもしれません。高いスローでもらしいですね。はい、八木沼さんは15歳、ここに滑っている、チェルニショは16歳なんですが、随分こうお姉さんに見えませんか。はい、見えます。後半になってきて呼吸もピタリと合ってきたようです。ちょっと珍しいポーズを入れました。女性は体が柔らかいですね。はい、この人たちの先輩になりますゴルデーワ・グリンコフはやはり25センチぐらい身長の差があるんですが、このペアも20センチ近くあるんですね。あまり身長差を感じさせませんね。それだけ滑りがおおらかだということも言えると思いますが、非常に後半はやはり前半のペースと比べると後半の方がいいですね。そうですね、高い豪快なリフトです。このジュニアの